2チャンネルの名作スレを肉声のナレーションとセリフでお届けします。ほっこり感動すること間違いなしです。プールで泳げない黒人の2人を見かけたらどうしますか？イッチは勇気を振り絞り、言葉の壁を越えて泳ぎ方を教えました。彼の行動から生まれる心温まるストーリー、一緒に見ていきましょう。2021年にこんなスレが立ちました。3年前の夏、市民プールで黒人2人と仲良くなった結果、ふと思い出したので書いてこうと思う。そして伝説へ。3年前の夏の話だ。当時東京に住んでいたんだが、蒸し暑くて涼める場所を探していたんだ。そこで家の近くの市民プールが1時間200円ということで通うことにした。格安、しかも温水プール、さらには子供用と大人用に分かれていて、一人で黙々と泳ぐには最適なプールだった。毎週日曜日500から1000メートルぐらい泳いでいた。そんなある日、いつものようにクロールをしていたら、子供用プールからけたたましい水音が響いてきた。バシャーンバシャーンと。仲良く意味深。気になって見てみると、激しく水しぶきを上げて泳いでいる黒人が2人いた。いや、正確に言えば泳ごうともがいていた。アメリカは恐ろしいところだ。2人とも全く進んでいなかった。見よう見まねなのだろう。全力で水面にキックをし、溺れかけながら必死に息継ぎをし、激しく水しぶきを上げる2人。プール監視員の大学生は若干引いていた。最初は無視してクロールを再開した。だがプールに行ったことがある人はわかると思うが、水中は音が反響する。泳ごうとして顔を水面につけると爆発音が鳴り響き続けてる。全く集中ができなかった。我慢ができなかった。そこでふと思った。当時俺は接客業をしていて、海外の方のご案内をすることが多かった。しかし片言英語の知識は少しあるが、それを活用して英会話をすることが苦手だった。もし彼らが英語圏ならば、俺は英会話の練習ができる。彼らは水泳ができるようになる。一石二鳥だと思った。本当の話かはどうでもいいけど、黒人って筋肉量が多いから浮きづらいんだってな。黒人の水泳選手がいない理由として、面白くなる気配が全くないけど期待。思いついたら行動だ。俺は大人用プールから上がり、子供用プールへ向かった。そして水しぶきに向かって声をかけた。Hey, I teach you。 水しぶきは止まった。水中から黒人2人が姿を現す。どちらもがたいの良い男だった。しかしいかついこわもてではなく、どちらかというと愛嬌のある2人だった。外国映画に出てくる面白黒人といえば分かりやすいだろうか。2人はこちらを見てきょとんとしていた。さあ、英会話の時間だ。しかし話したいことはあるが、それを英語にできなかった。少し話は変わるが、日本人は英語の知識がありすぎて逆に英語を話せない傾向があるらしい。例えば映画を見るを英語にするとき、日本人は見るは C だっけ、それともウォッチ、あれあとはいるんだっけとか、頭のいい悩みを抱えてしまうそうだ。英語圏の人からすれば、見る全部 C でよくね伝わるしだそうだ。マーティン・ローレンス的な。そういう感じ。沈黙が続いた。黒人からすれば、知らない小さい男から突然おいって声をかけられたら、そりゃそうなる。どうしても正しい英語を喋らなきゃと焦っていたが、沈黙には耐えきれなかった。カモン、俺は叫んだ。期待。俺は2人をプールの端に連れて行った。まずは正しいキックの仕方を教えなければならない。水泳のキックで一番大切なことはバシャバシャさせないことだ。力任せではなく、推力を持たせなければと思った。しかしそんな理論を辞書なしに伝えるのは難しい。考えた末に俺は、スローコンパクトナットノイズーキック、我ながら頑張った。通常の意味の見るはまあ C とかで良いのかもしれない。それとなるほどって漢字の意味なら IC。これだけで良い。黒人から半信半疑だが OK の一言。プール際に座り、先ほどとは違う静かなキックを始めた。彼らが蹴ってる間、俺は呪いでもかけるように
スロー、コンパクト、ノット、ノイズィーと繰り返しささやいた。よくこの2人が逃げなかったと思う。よし、いい感じだ。俺は2人を水中に招いた。コピー、オッケー。2人も乗ってきたようだ。プールの縁をつかみ、顔を水につけキックの練習だ。先ほどの水しぶきと違い、静かなキックを心がけようとする2人。しかし、初めての練習だからだろうか、体が全く浮かばない。俺は丸太のような太い足を必死に持ち上げ、オッケーオッケーオッケーと正しいキックをさせた。変に物語形式よりこの方が気持ち的に楽でよいよ。俺はこれぐらいくだらない方が気持ちが暗くならずに済む。ありがとう。書き込むの初めてなんです。キックの練習を切り上げ、プールから上がると2人は目をキラキラとさせてた。大学生には見えないおっさん2人である。ボビー・オロゴンとアントニーのような愛嬌あるおっさん2人が浮いた浮いたよと激しく喜んでいた。英語でペラペラと喋っていたが、多分そんなこと言ってた。普通に考えてキモいので逃げられそうだがな。ノリが良くてよかった。時間も時間なので練習を切り上げた。俺は更衣室へ戻ろうとすると2人もついてきた。狭い更衣室、いるのは俺たち3人だけ。傍から見たら小さいおっさんにカツアゲする黒人2人だ。しかしボビーとアントニーは When are you going to come next? 次はいつ来ると聞いてきた。 Next Sunday 次の日曜日と答えた。すると OK また教えてくれと言い残し、2人は去っていった。いいことをした後は気持ちがいい。その日から俺とボビーとアントニーの水泳教室が始まった。俺も見てるぞ。ありがとう。毎週日曜日2時頃に現地集合である。俺は間違ったことは教えちゃいけないと思い、水泳の教え方をネットで見た上で最低限の英語を予習し授業に臨んだ。2人は俺のことをショーと呼んでくれた。ビート板を使った泳ぎ方、息継ぎの仕方、クロールの仕方、2人とも技術は正直おろそかだが、持ち前の力を使い1ヶ月もするとビート板があれば25メートルは泳げるようになっていた。授業の合間に世間話もした。日本に何をしに来たのと直球で聞いてみたら、まさかのエリートだった。2人ともアフリカで働く税関職員で、日本語も少し喋れる。英語と現地の言葉のトリリンガルだった。確かガーナとルワンダだったはず。現地の税関職員は昇進するために資格が必要で、そのためには専門学校に通わなくてはならない。ただ現地にはその学校がないので、日本に来て勉強しているとのことだった。しかも2人とも奥さんがいて、アントニーには息子もいた。バイト暮らしの俺は少し惨めになったが、ショーは俺たちに水泳や日本語を教えてくれるいいやつだといつも言ってくれた。その度に嬉しかった。何これ。出会ってから1ヶ月半が経った7月の終わり。その頃になると監視員たちも俺たちのことを覚えてくれていた。利用料を払うために受付へ向かうと、2人とも来てますよ、今日も頑張ってくださいと笑いながら言ってくれた。1時間も早く来て練習してます。最初見た時からずいぶん上手くなって、僕たちもびっくりしてるんですと大学生であろうバイトたちが伝えてくれた。そこでお願いをしてみた。2人にプロの泳ぎを見せてほしいと。本来監視員は仕事中、理由なく泳いではならない。もちろん水中に異変がないか潜水はするが、クロールやバタフライなどは基本しなかった。彼らは2つ返事でいいですよと言ってくれた。ショーの立志伝になるのか。2人と合流し、今日もよろしく、その前に見せたいものがあるんだ。1時間に1度の休憩時間。監視員はスタートラインに立ち、勢いよく飛び込んだ。自由形で50メートル。俺の泳ぎとは全く違うプロの泳ぎ。2人だけじゃない、3人全員で見とれていた。大学生は少し照れくさそうに椅子へ戻っていった。練習が終わった後、更衣室で、すごいだろ、あれが本物だよと興奮しながら話していた。しかしボビーとアントニーはうつむいていた。どうしたと尋ねたら、僕たちの研修がもう終わるんだと言ってきた。いずれそういう時が来ることは分かっていた。学生じゃなくて社会人。学ぶべきことが終わったら本国に帰らなくてはならない。俺は2人に伝えた。
来週テストをしようと。25メートルビート板なしで泳ぎ切ったらテスト合格と約束した。次の日曜日、2人は1時間早く来ていた。彼らもう帰っちゃうんですよね。僕たちにも挨拶してくれて。大学生たちも少し寂しそうにしていた。そこでテストがあることを伝えると、陰ながら応援してますと言ってくれた。すごく楽しそうだったのに別れか？悲しいな。またドラマがありそうだが。更衣室を出てプールへ。2人はすでに準備を済ませていた。休憩時間が終わり、いよいよテストの時間だ。本当は大人用プールでチャレンジさせたかったが、万が一のことも考えて子供用プール。しかし皆空気を読んでくれたのか、2人が泳ぐであろうエリアは開けてくれた。いい話だな。まずはボビー。ボビーはアントニーよりもセンスがある。息継ぎを交えたクロールも練習ではうまくできてた。ただ25メートルを泳ぎ切るのは初めてだ。スタートした。練習通り3回に1度の息継ぎ。キックも静か。完璧な泳ぎだった。危なげなく25メーターを泳ぎ切った。周りの子供たちやその親、監視員のお兄さんも拍手をしてくれた。ボビーは一礼をしてプールを上がった。問題はアントニーである。アントニーは先週まで息継ぎができなかった。水泳をしたことがある人は経験したことがあると思うが、息継ぎに時間をかけると体が沈んでしまい、泳ぎを続けることが難しくなってしまう。いつもだいたい10メートルで足をつけてしまっていた。俺とボビーは固唾を飲んで見守った。アントニーはプール際で深呼吸をしスタートした。そこからは俺だけじゃない。監視員も驚きを隠せなかった。どうしたのだ？なんとアントニーは息継ぎを諦めたのだ。犬かきとクロールの中間といえばいいのだろうか。上半身の半分を水中から出し、キックと力強いストロークで一度も顔を水につけることなく25メートルを泳ぎ切ったのだ。子供たちは唖然としていた。まあ泳ぎ方は自由だし、確かに泳ぎ切ったしよしとしよう。プールで拍手が鳴り響いた。アントニーはイエースと喜びをあらわにしていた。あの後監視員の皆さんに感想を聞いたら、あんな泳ぎ方水泳人生で初めて見ました。外国人のパワーってすごいんですねと言って感心していた。そんな泳ぎ方したことあるが15メートルが限界だった。ちな400メートルまで泳げる。プールのみんなと仲良くて良いですな。そもそも税関のそんな日本で取れるの？よくわかんねえ。ともかくよかったな。さて、テストのご褒美である。俺はプールの近くにある評判の良い小料理屋に連れて行った。2人とも 3,4 ヶ月近く日本にいたが、和食をちゃんと食べるのは初めてのことだった。店主は外国人にも食べやすい料理を出してくれた。2人ともホクホクの笑顔で連れてきてよかったと思う。特にボビーは豆腐に感動していた。ビューティフルの一言である。アントニーは刺身に挑戦。生魚には抵抗があったが、食べ始めたらペロリである。ボビーは残念ながら食べられなかった。まあ仕方ない。小料理屋では2人の恋バナも聞けた。特にアントニーは面白かった。現地の習慣で婚約の際、奥さんの家族に牛を送らなければいけない。ただ現代では牛の代わりにある程度の金銭を婚前に用意しなければならないそうだ。しかしアントニーはそれを用意することができなかった。このままでは結婚することができない。そこで一計を案じた。皆さんはわかるだろうか。なんとできちゃった結婚である。子供できちゃったし結婚しないわけにはいかないですよね。と相手方の両親もしぶしぶ了承してくれたらしい。アフリカでもそんなトラブルがあるとは知らずゲラゲラ笑った。また彼らはどうしてプールに来たのか教えてくれた。アフリカでは日本のプールのように安全に泳げる場所なんてないんだ。川だって泳ぎを楽しむ場所じゃない。だけど学校の近くに格安で泳げる場所を知った。来たのはいいが泳ぎ方が全くわからなかった。見よう見まねでやってみたが溺れかけるし、周りは笑ったり変な目で見たり。わかった。牛をあげる。そんな中でショーだけが俺たちに優しく接してくれた。片言だけどハートで言いたいことは分かったよ。本当にありがとうって。マジで泣くかと思った。俺もただ英会話の練習がしたかっただけだったんだって正直に伝えたら、それはプロに習った方がいいと言われ、またゲラゲラ笑った。
感動したぞショー。別れが辛い。ありがとうございます。お客様として外国人と接するのはほぼ毎日なんですが、友達はこの時が初めてだったかと思います。そして別れの時が来た。ほろ酔いの2人とハグをした。絵面はあまり良くないだろうが、学校以外でできた初めての日本の親友だ。ボビーとアントニーはそう言ってくれた。俺も同じだった。初めての外国人の親友。もしまた会える日が来たら連絡してくれ。その時は家族にも会わせてほしいと2人に伝えた。そうして別れたんだ。それから1ヶ月に1回ぐらい Facebook の更新を見る。どうやら家族と元気でやってるらしい。子供たちにも俺が教えたように水泳を教えていてくれればとても嬉しい。そして俺も今英語を勉強し続けている。恥ずかしがらずに英語で接客できているのもこの経験があったからだと思う。ありがとうボビーとアントニー。元気にやってるといいな。いい話だったオツ。以上です。初めての書き込みを読んでいただきありがとうございました。皆さんも困ってる外国人を見かけたら、ぜひ片言でもジェスチャーだけでもいいので声をかけてみてくださいね。なるほどFacebook で近況とかは見れるのね。良い話だった。まあめっちゃ面白くはないが心温まる話だな。また会えると良いないつ。あれ？昭和税関のコネでなんか職に就けるわけじゃないのかよ。昭和働いてるし無職ではないようだな。そういうコネはないですね。ただ今の職は転職だと思ってるので続けていきたいとは思ってます。ちなみにボビーとアントニーの奥さんは黒人系のめっちゃ美人でした。ではそろそろ失礼します。お付き合いありがとうございました。よかった。面白かった。全く泳げなかった2人がイッチの教えで泳ぎ切ることができるようになりましたね。そしてイッチ自身もこの2人との出会いを通じて積極的に英語を使って接客するように変わったそうですね。互いに素晴らしい出会いと経験を得たことにほっこりとした気持ちになりましたね。コメント欄で皆さんのご意見をお聞かせください。またこの動画の評価とチャンネル登録をぜひよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。